どうしたんだいアリゼ、もしかしてまだ具合が優れないとか。体はもうバッチリ元気よ。クルルが面倒を見ててくれたおかげでさほど鈍ってもいなかったしね。というかアルフィノはあれを見ても何も思わないわけ？服もぴったりだったけれど、武器も素晴らしい出来ね。ふっふっふ、皆さんのあちらでの装備について時々夢に現れる妖精さんに詳しく教えていただいた甲斐がありました。ただ武器は私だけじゃ再現できなくて、実は各国名士の皆さんが協力してくださったのです。すぐに駆けつけられずとも皆の帰還を心から嬉しく思うとの伝言もお預かりしております。随分と大ごとにされたものだが、せっかくの一品だ。ありがたく頂戴すると伝えておいてくれ。そりゃあ私とアルフィノは戦い方も変わってないし、この服だって気に入ってるわよ。でもこう成長したって感じがないじゃない。まあいいじゃないか。特に今回は私たちよりも先に装備を新調すべき御人が他にもいたのだから。働いた。これだけ魔力を使うとさすがにお腹がペコペコよ。タタルさん、私にもお茶と、あと何か甘いもの。あの様子ですと結界の方は無事に張り終えたのでしょうか。ああ、クルルにベイクラグ殿の代わりをしてもらって、どうにかこうにかあの時の結界を再現できた。多少強度は落ちてるが、並大抵のやつじゃ塔に近づけないし、もし侵入されても俺が察知できるはずだ。大変素晴らしい。これであなたはどこへでも行けるというわけですね。していかがですか、先日の提案へのご回答は。それはもちろんいいのであれば。今日から暁の決明に加えてもらうグラハティアだ。こっちでもよろしくな。
もう遥か昔になった子供の頃、歌に本に歌われる英雄が好きだった。それは遥か届かぬ星のようで、何度真似をしてみても本物になれることはなく。大変だ。すぐそこでヒッポグリフの大群が暴れ回ってるんだ。誰か力を貸してくれ。肩慣らしにはちょうど良さそうね。あ、ちょ、アリゼ。まったく。私もこのお茶をいただいたら出ようかしら。おお、恐ろしい。辺り一面焼け野原ですか。しかしある日思いもよらず目の前で瞬いたのだ。